泣かぬなら、泣かせてみせよう、ホトトギス。負けると思えば負ける、勝つと思えば勝つ。逆になろうと、人には、勝つと言い聞かすべし。戦わずして勝ちを得るのは、了承のなすところである。人と、物争うべからず、人に心を許すべからず。主従や友と不和になるのは、わがままが原因だ。わしが出世したのは、これもまた、皆が嫌がるところでの我慢があったればこそ。やるべきことが明確であるからこそ、日夜、寝食忘れて没頭できる。主人は、無理を言うなるものと知れ。人の意見を聞いてから出る知恵は、本当の知恵ではない。戦は六、七分の勝ちを十分とする。およそ、主人たるもの、一年使いみて、役に立たぬときは暇を使わし。家来としては、三年勤めて、悪ししと知らば、暇を取ること、ほうなり。敵の逃げ道を作っておいてから攻めよ。いつも前に出ることが良い。そして戦の時でも先駆けるのだ。財産を貯め込むのは、良い人材を牢に押し込むようなものだ。世が安らかになるのであれば、わしはいくらでも金を使う。女狂いに好き候こと、秀吉、まねこれあるまじきこと。どこへ逃げたって、日本全国は俺の庭だ。気にするな。何事もつくづくと思い出すべきではない。そばに置いて、恐ろしい奴は、遠くに飛ばす。一歩一歩、着実に積み重ねていけば、予想以上の結果が得られる。この黄金の輝きも、茶の一服に勝るものかな。降参した者を殺してはいけません。露と落ち、露と消えにし、我が身かな。何はのことは、夢のまた夢。